なんか1個ここにあってもいいかも。そうですね、変えるかとか。あれ取るのがどうなんですかね。あれはもともとここにあ、これもいいんですよ。あ、これそうする。これとこれとスタートに置くと多分出ますかね。1000円体験会で培ったリーチ感。これでいければいいんですけどね。これでいけないと多分なんかこっちまで上げるか、またこっちはだけでそうですね。ってなると結構大変そうです。これもでかいやつなんです。そこちょっと。ちょっとなんか施設でそうですね。ちょっとスタートはでき多分みんこれなになんかこの引き出しが結構しんどいです。そうですね。スタートにもうちょっとこう足をかすか、これの向きをなんかするか、あと足をまあ、そのこちらに。これちょっと振り直してほしいな。一から作った方が多分いいかあ、なんですか。な。はいこの中村さんの8、9ぐらいの距離感でもうちょっとこう向きが悪かったり、ちょっとこういいぐらいの感じの方がいいかも。ガストも、とこっちに足があ見やすくて、多分力が入る。あ、はい。これが邪魔、ポンってするときにでかいと蓋されちゃう。まあ椅子とかで下につけれるやつがあるんです。そんな簡単すぎることはないですね。はい。面白いの撮れてますか？撮ってます。面白くはない。面白くはないです。そうでしょう。